美味しい。そうじゃない、君がとても嬉しそうな顔をしている。僕は君のその笑顔が好きだ。もっと欲しいのか？ダメだ。食べ過ぎるのは体に良くない。重くなって飛べなくなったらどうするんだ？言葉はわからないが、ぼんやりと願いは感じられる。どこからか強い願いを感じる。助けを求めるような。
このくらい力を使わなくてもできる。君を悲しませることはしない。いや、僕だけで大丈夫だ。君はここで待っていてくれ。そうだった。君は言い出したら聞かないんだった。それに、とても優しい。川底の石で足を切らないように気をつけて。子供の頃、僕は体が弱かった。ベッドの上から見える外の世界といえば、窓から見える空くらいだったんだ。大空を自由に飛び回る鳥は、僕とは正反対の存在に思えて羨ましかった。
でも今はこうして川で足を濡らして君と一緒に笑い合える自分でよかったと思う。あ、君への感謝だろう。